はい、ありがとうございます。先ほどまではこっちゃんが国際協力に関心を持ったきっかけから JICA 海外協力隊で参加する前何をしてるのかみたいなところをお話しいただいたんですけど、これからは JICA 海外協力隊で具体的にニカラグアで何をしてるのかっていうところも含めてお話をしていただこうかなと思ってるんですけど、ニカラグアとどんな国なのかっていうところを教えてもらいたいなと思っていて、そもそも暑い国でした。私が住んでた場所は暑かったんですけど、40度とか暑すぎ、それはそれは暑すぎ雨季と寒季があって、はいはい、雨季の時は結構スコールがある国なんですけど、山の方行けば結構寒い、標高が高いし、でもベースは暑いですね。なるほど。実際自分が求めてた環境ではありました。そうですね暑すぎって感じでしたけど、あ、なるほどね、ちょっと暑さにも程があると、ね、うん、実際じゃあニカラグアで2年間過ごされてた時ってどういう過ごし方されてらっしゃったんですか？生活環境とかって一人暮らしでした？ね、ホームステイだったんです。そうなんですね。ビッグファミリーで、医者のお母さんとお父さんと子供2人いて、あとおばあちゃんと、はい、あとお手伝いさんが2人とたまにもう1人、あと横にお母さんのお兄ちゃんとかも住んでたんで、ちょっとおばあちゃんの具合がずっと悪かったんで、週末はお母さん7人兄弟だったんで、週末20人くらい全部家族が来るんで20人くらいとか週末行って、はい、やば、ビッグファミリー、いや、まあでしょうね。え、それ家は大きいんですよね？家はね、結構大きい。どんぐらい大きいんですか？キッチンとダイニングとあって5部屋くらい周りに。ああ、そうなんで、そのうちの一つが私の部屋でした。あ、なるほどね。みんな訪問とか来ました？でも私がいつも外に出て、玄関にユリースをね並べて、みんなでお休みの日も座るんで、はいはい、基本みんなでリビングでユリースで過ごすみたいな感じだったんですごい。そうなんだ、なるほどね。まあ、じゃあそういった生活環境で住まわれてて、電気とか水とかは全然普通に出る感じだったんですか？そうですね、たまに水道は止まって、うんうん、あと電気も止まってましたね、うん、まあ、よくね停電はありました。まあそうですよね、マックス3日停電したくらい。そうなると結構いい環境ですねね、アフリカに比べたら、いやいや、アフリカとかやばいですからね実際じゃあそういった環境で過ごされてて、1日のスケジュールとかだと朝何時ぐらいにみんな活動し始めれるんですか？早いですか？早いですね。みんな5時くらいから鼻歌が聞こえてキッチンで横のねお母さんのお兄ちゃんがなんか作ってたりとか、私は7時くらいまで寝て、起きてご飯お母さんが作ってくれたのを食べて、8時くらいに歩いてね、5分くらいなんですよ、職場が、はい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 、家からで職場行って、でよく地域に訪問してたんで、訪問して事務所に帰ってくるのが4時とか5時とかで、はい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 、そうなんだ。じゃあもうそこからは何するんですか？お昼過ぎくらいからみんな玄関にユリース引っ張り出して、コーヒー飲みながら、ゆらゆらしながらお茶して、いや、めっちゃいいねそれゆっくりできる感じで、雪かう人と喋って、で晩ご飯みんなで食べて、はいはいはい、で食べた後は、結構みんなでいろいろ喋るんですけど、食べた後はお部屋で映画見たりとかゆっくりして、そんな感じだったんですね、ちなみにニカラグアの特徴的なところとかってあったりします？すごい愛のある国なんですよね。なんかすごいあったかい国で、気候もですけど、そうやっていろんな人とコミュニケーション取ったり、あと家族すごい大事にしてて、っていうのもありますし、あとすごい素敵だなって思ったのは、私の家のお母さんが子供がちっちゃい時に面倒を見るために家政婦さん雇ってたんですけど、私たちが住んでた町の周りに140個くらい村があるんですよ。へー、そうなんだ。でそこに行くのが私の仕事だったんですね、はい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 、まあ、そういう村の子たちってもうちょっと貧しい人たちが多くって、でそういうところの出身の女の子が一人ずっと子供の面倒見ながら一緒にずっと住んで、でも子供が中学生とか高校生になって大きくなってから、お母さんが家政婦さんに大学行くお金出して、お昼とかは子供の面倒見つつお母さんのクリニック手伝いながら大学行って、で小学校の先生の資格取って、で私が行った時はもう小学校の先生初めて仕事してました、あ、すごいですね。これだって、いわゆる家政婦さんって呼ばれてる人はその家族からしたら他人に当たる感じですよね。そうですね、すごいですね。でももう家族の一員、まあまあまあそうですよね。だから家政婦さんも含めて家族と認識してるから、大学にも行って一緒の家族として子供のように扱うみたいな感じだったんですね。いや、それはあったかいですね
なるほど。じゃあ実際その中でこっちゃんが NGO に所属して活動するわけじゃないですか。改めてどういう活動されてたのかっていうところもちょっとお聞きしてみたいなと思ってるんですけど、具体的にどんなことされてらっしゃったんですか？具体的には、うん、NGO が井戸とボットントイレを作って140の村に作って、うんでそれをずっと長く大切に使い続けてもらえるように、うん、教育プロモーターたちが介入して、うんうん、そういうこと地域の人とか、はい、あと小学校だったら30分もらって、うん、手洗いの講座したり、マジ歯磨きの講座とか、うんうん、栄養指導の講座をしたりとかして、うんうんうん、ミニワークショップみたいな感じですね。なるほどね。教材持ってって私たち、はいはい、そこで子どもたちに教えてあげたりとか、うん、あとは村の人たち集めて、うん、清潔なトイレと井戸の使い方とか維持方法みたいのを説明する時もありますし、村だったら各家庭に1個ずつボットントイレをするプロジェクトだったら家庭訪問、はい、丸何日もかけて1軒ずつ行って、こここういう風にやった方がいいかもしれないとか、いろんなそういう指導をしたりとかもたまにしつつっていう家庭訪問も。そうなんですね。まあ、じゃあ140ある村をずっと巡回しながらそういうワークショップをしたりだとか衛生とかそういったところの啓発活動みたいな感じをしてたってことなんですよね。実際自分の中で巡回とかしてる時にすごく印象的な出来事とかってありました？ニカラグアってトウモロコシが主食なんです。トウモロコシをそのまんま、甘みあんまりないトウモロコシなんですけど、うんうんうん、それを粉にしてトルティーヤにして食べたりとかするんですけど、田舎に行くと行くたんびにトウモロコシ1本ずつくれ、1日3本で日本でいうちょっとお茶出しがお腹いっぱいになるわそれ。しかも1本ですか？そう1本。いやもうきつ、いや食べれないな。でも確かにそういうのはもう含めてあったかいですよね、そういうのね。じゃあそういうことをしつつ啓発活動をしてたってことですよね。実際こっちゃんが2年間ニカラグアにいらっしゃったと思うんですけど、活動してて自分がいてよかったって思いますか？啓発活動がニカラグアの NGO メンバーでも限界、いろんなことやってもあんまり効果がないというか、どうやったらもっとみんなに啓発していけるのかみたいなところで呼ばれていったんですけど、私にとってもとても難しくて、それがだから効果があったかはわからないですけど、看護師の視点があったのでちょっと医療的な目で資料を作り変えたりとかプラスアルファ作ったりとか、聞いてもらうだけじゃなくて子供に参加してもらうとか、あと護衛活動したりとか、事務所の護衛活動は私の支部から他の支部にも波及したりとかしたので、そういうのは良かったかなと思いますけど、私がいたからどうなったのかっていうのはちょっとわかんないかな。そうですよね。まあ、2年間っていう短い期間の中でそういったものを変えていくっていうのは数値として出せるわけではないんでね、すごく難しい部分であるんですけれども、一方でこっちゃんからしてみたらその2年間っていうのは自分にとってすごく大きいものでした？そうですね、私も昔からどうやったら人が健康になっていけるんだろうとか、それをどんな風に伝えたらいいのかっていうのは看護師の時から悩んでて、でニカラグアに行ってみていろいろチャレンジしたんですけど、それもやっぱりまだ難しくって、もっと体系的に、論理的に、雰囲気とか感情だけじゃなくて、もうちょっと勉強したいなっていう気持ちにはさせてもらったかなと思って、そういうきっかけにはなるほど。そうなんですね。ちなみに2年間ニカラグアにいて、こっちゃんはニカラグアのことが好きになりました？なりましたね。もう大好き大好きで、本当。一番好きなところはやっぱ人の温かさですか、それとも他にありますか？そうですね、人の温かさ、愛情があるんですよね、なんか人にというか、そうなんだ、国全体に。アフリカとはまたね違うかもしれないですけど、ニカラグアもそんなに裕福な国じゃないんで、中南米の中でも物がない分どうやって楽しくできるかとか、家族の時間を大切にしたりとか、そういうところが愛があるかなこれ見てる方のほとんどがニカラグア行かれたことないと思うんでニカラグアの良さを一つだけ、観光スポットとかあったら聞いてみたいなって思ってるんですけど、なんかあります？何が有名ですか、ニカラグアって？コーヒー。コーヒーなんだ。コーヒーだったら日本でも買えます。マジ？たまにね、スタバも最近ニカラグアの出してたりとかあのグアテマラがね、中南米だと有名ですけど、ニカラグアもコーヒーは頑張ってて、探したらね、ニカラグアのコーヒー日本でもゲットできる。へー、ぜひ探してほしい。やっぱ美味しいですか？美味しいですよ。香りとか色は強いんですけど、意外と飲むとあっさりしてる。じゃあ日本でちょっとニカラグア皆さん探してみてください
ぜひ。で、美味しいなと思ったらぜひニカラグアにも行って、ね、人の温かさを感じてみてくださいっていう感じですかね。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと今までは JICA 海外協力隊で何をされてたのかっていうところを、生活っていうところも含めてお話しいただいたんですけれども、この動画見てすごく面白いなと思ったらグッドボタンを押していただくのと、あとチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあこの次の動画では今何をしているのかっていうところのお話をしていただこうかなと思います。はい、本日はありがとうございました。